テゴシーへのゲーム幸せ。先週はですね、初回の放送でした。ほぼ仮説というね、スタジオの中で、スプラトゥーンを楽しんだわけなんですけども、今週はちょっと色が出ましたね。色がついた部屋に、これは素晴らしいですよ。まあでも狭いよね。先週はね、ほぼ何もなかったけど、めちゃめちゃ広かったの。改めてこう、いつもね、僕、ほんと家にいる時とか、現場とかでは、ずーっとゲームやってんの。もし将来家族ができて、子供ができたら、絶対に小学校の地名を覚えさせる時は、桃太郎電鉄。桃鉄をやらせて、僕もそれでね、一等一の二分四十三元全部覚えて、特産物も覚えて、地形も覚えてみたいな。あとやっぱ女の子、やっぱりなんか日本の女の子って、まだ、いろいろね、シューティングゲームとかも流行ってきて、女の子のユーザーも増えてるけど、やっぱ男の子の遊びでしょみたいなっていうのもまだやっぱね、根強くあると思うので、なんか僕を通じて、僕もサッカーもするしトレーニングも週4やってるけど、でもずっとゲームをやってるわけですよ。だからゲームって本当に素晴らしいんだよっていうのを、改めてこの番組からどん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 広まっていったらいいなっていう番組なんですけども、今日もゲーム仲間、ゲームを一緒に楽しんで魅力をお伝えしようという、仲間を呼んでおります。それでは紹介しましょう、こちらでーす。あ、お願いします。先週よろしくお願いします。よろしくお願いします。すごく入っていただいて、GG ボーイズ大志です。よろしくお願いします。さあ、そして、はい、裏切りマンキーコングの西田です。芸人です。なるほど。はい、一応プロゲーマーでもあります。あ、プロゲーマーもやってるんだ。スプラトゥーンのプロゲーマーってね、どのぐらいちゃんと生活ができてる、稼いで、稼ぎですか。稼ぎはもうこっちすごいですよ。興味ある、やっぱり。いやでもまあこっちこっち。いい、ある程度いい生活ができる。でも今タイさんが言ったら、手越さんも全部言ってくれるかも。待て待て待て。あ、じゃあ言うか。聞きたいよね。俺も聞きたいっす。ダメでしょ。なんもないじゃん。いや俺いいじゃないですか。俺は50円の給料とかあるんですよ。俺舞台そうワンコイン、はい、500円のワンコインだよ。あります。50円の源泉引かれて45円あるんですよ。本当、はい、何をやるかと、はい、言いますとですね、こちらなんですよ。ドーン、任天堂クラシックミー、まあ、スーパーファミコンですね。出た。これね、21タイトル入ってんだよ。21+1。やってるの結構多いですか。いや、ほぼやってる。もうだから、マリオカードは当たり前だけやってるでしょ、うんうん、で、スーパーマリオワールド絶対やってるでしょ、うんうん、で、ゼルダの伝説もやってるよね。あ、これ万引きすると店員に殺されるやつね。そうそうで、ドンキーコングはもちろんやってるし、俺でもファイナルファンタジー6かな、ラグナロクっていう剣が最強で、それが手に入るので、7はアルテムウェボになるんだけど、6はラグナロクなんだよね、最強の剣がね。めちゃくちゃやってるじゃないですか。俺超ゲーム。ちなみに今日、レトロゲームで遊ぶということで、懐かしの駄菓子も、あ、マジ？用意してますので。駄菓子、あ、はい、うわ、懐かしいのいっぱいある。懐かしい、駄菓子っていいよね。この番組自由だから、はい、本当に食べたくなったタイミングで食べていい。タイミングで食べていい。あ、了解です。僕なりのね、今日のテーマをちょっとテーマ発表したいと思うんですけども、まあ言っても僕ゲーマーでありながらも、やっぱりまあ本業はジャニーズですね、はい、まあ、かっこいいファンの方にキャーって言われる、これが本業なわけですよ。なんで今日は華麗にクリアをして、見せる、言うなら見せプですよ。なるほど。これをやっぱりプロゲーマー横2人にいて見せプする。見せいいっすね。どれ行こっか。ドンキー結構難しい。ドンキーは難しい。ドンキーは難しいんですよ。俺でもね、スーパーマリオワールドってね、もちろんやったことあるし、はい、俺そこまでどっぷりやったことない気がする。あ、じゃあ行きます。まあ、まあ、行っちゃいましょう。任天堂のゲームといえばのマリオ。はい、そうですね。ちょっと進んでる。めちゃくちゃ進んでんじゃないこれ。どこの目行くこれ。もうこれ難しいところに行っちゃってないこれ。左とか進んでる。あ、これ進めてあげましょう、進んでるデータを。多分スタッフさんが進めたデータを。これさ、操作性覚えてる。いきなりちょっと難しいステージ来たな。あ、いいっす。あ、OK、OK、OK。あんな席を。これさ、ジャンプしかなかったっけ。ジャンプと R で確かスピンジャンプみたいな。あるじゃないか。Y か A。A だ。これどう使える。これやばくないですか。まずまず、おっしゃ。違う。どっから抜きます？違う。そんな別に野球拳ゲームじゃないから。ちょっと待って、やばい。そうだよね、これ。あとこれこいつとかスピンでやると多分
倒せる。倒せますね。今のマジでやつ。今のはマジのやつだ。マジのやつ。今のはマジのやつ。ごめんマジで。今のマジのやつだよ。恥ずかしい。恥ずかしい。ちょっと待って。もう一回。スピンジャンプの着地でじゃあコールも残らず倒せるってこと。確かそうです。おお。ああはいはいはい。もうちょっとここにキノコないのがもうちょっと難しくなってます。確かに。先行かないと。そうね。先はい。この高さしか止めなかったっけ？ああいやそういうことだ。あはいはいはい、分かってきた。ポンポンじゃない。もう多分作った人が一番喜んでる。今のやられ方は。あ、オッケー。分かってきた。思い出してきた。当時のこと。あもうやっぱ飲み込みがね、まあ、ゲームやってるから。まあ、これでもそれやってるからね。あぶねえ。あ、キノコ、これキノコ。よしよしよし。そうだよ。あ、はいはい。スーパーマリオ。あ、もういけんじゃないですか、まあ、この感じ。難しい面からスタートさせたね。だいぶ。うわ、やばい。これなんだ。何これ。あれ、もういっちゃうんじゃないですか、これ。もうそろそろ、たぶん。あ、まだだ。あ、遅くなった。ほう。あぶねえ。あぶねえ。その手には乗らねえじゃん。おいおいおい。これは入れるやつか、それとも。入れなさそうっすか。待ってよ。これなんだっけ。うまい。あぶねえ。よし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 。おー、クリア。おーい。おーい。よしよし。やっぱ面白いな、今やっても。余裕っすね。じゃあちょっとやってみる。あ、やります。いや、多分一番マジでレトロゲーうまいんですよ。マリオ好きなんですよ。めっちゃ面白いもんな、マリオ。マリオ面白いですよ。あー、懐かしい、この。あー、この面覚えてる。お、うまい。おっと、おっ、サクサク。おえー、えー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 よしよしよし。いや、緊張すんな。何が一番緊張するって、横にいる人が一番緊張するんだよ、俺のことを。何これ、ちょっとタイミングむずいじゃん。お、ナイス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 。いいよ、死んじゃダメだよ。時間かかっちゃうからね、いろいろ。どうなのこれ。おぉ、繋がってるんだ。あ、入れそう。おれー。よしよしよし。あ、これなんか3択でミスるとダメ。あったな、これは。覚えてる。成功すると、なんか多分ワンナップがもらえるみたいな。あ、そうなの。どっちだと思います。右手左。右手左。左でしょ。あー、おーさすが。さすが。持ってる。持ってる男は違うな。やっぱちげえな。一個も当たんなかったあんだけあって。あ、ゴールだ。あー、すげえ、うめえわ。やった。早い。超うめえ、超うめえ。やった。全クリいけちゃうんじゃないですか、これ。全クリいく？死んだら終わりにしますよ。死んだら終わりでリレーします。いいですね、死んだら終わりリレー。死んだら終わりな。どうだ。ボスはダメだよ。あ、え、これ何これ。死んだら終わりですからね。オッケーオッケー。これ何これ。何のこの葉っぱ。うわぁ、なぁ、なぁ、なぁ、これ何だよ、これ何なんだよ、これ。聞いてねぇ、何なの、虹色のやつ。追跡してくるやつ。この雲乗れねえか。それ背景。それは背景。お、何これ。いい。ああ、絶対強い。こいつめんどくせんだよな。これ食うって、ああ、うわあ、これどのタイミングで言うのこれ。あ、もう行っちゃいましょう。いけ。下から叩くと、多分倒せますよ、それ。おい。おい。あ、これ危険だな。危険だ。ただキノコあるでしょうね。あるのよね。ただこの小ささも危険だよね。一発終わりだもんね。行くか。うわ、終わった。俺らのマリオワールド終わりです。やっぱ何かを得るときってリスク勝負だ。くそー、悔しい。いや、めっちゃ面白い。ラムネクオ。俺も、はい、そうですね。ちょっと一回落ち着きましょうか。一回駄菓子で落ち着きましょう。そうね、くそ。普段何ゲームするんですか。スマホゲー以外だとポケモンのソード。おお、最新作。ポケモンは今のところ赤緑から全部やってる。ゲーム実況とか見ます。見る見るんですか。めっちゃ見る。
俺が一応芸能やってるじゃん、一応っていうのは一応じゃない、一応だ一応だと思ってるんだ、本人は本当に、ゲームやってるか、家だとサッカー番組とかサッカーの試合見てるか。でも他のうちのニュースのメンバーとかもゲームしないから、いつも俺がゲームやってるとちょっとイヤホンしてくんないっていつも言われる。え、音邪魔なんだけど。まあただ、俺らのスーパーマリオワールドはもう終わった。もう終わっちゃった。なんか違うのいきます？どれ行こうか。どれ行くよ。ドンキーは難しいですよね。難しい、ね。あと2人でできる、ドンキーは。そうだっけ？あ、できる。ドンキーは2人でできる。あ、じゃあドンキー2人やろうよ。タラララランタラララランタララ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 ンだよね。そうです。曲ね、タラララララだよね。なんか攻撃なんだっけ、え、なんか攻撃は基本ローリングですよ。ローリングしかないローリングか踏む、これでこのはい、そうですそうです、この2個だっけ、はい、セレクトボタンかで確か交換できたはず。あ、これだ、タッチだ。あ、これで俺が、あ、そうだ、はい、そうですそうです。あ、そうなんだ。じゃあ交換します。お、交換します。敵の前で敵の目の前で交換して嘘だろって言われて、あ、上なかったな、クソ。多いっすね。え、これ、こいつ逆にやられるパターンで、あの、マリオとしてぶつかったパッときゃっけ。そうです、そうです。ぶつかるとやられちゃいます。こいつ確か強かったよね。そうです。そいつはドンキーじゃないと、あ、なんかそうだ。ドンキーだと踏める。ディディは踏めない。ディディの方が移動速度が速い。そう、移動速度が速い。し、小さいから動きやすい。あぶ、あぶね。お、あ、これあれじゃん。サイじゃん。はい。これなんだっけ、踏めば、あった。アニマルフレンド。そこ確か、あ、そう、覚えてる覚えてる覚えてる。あ、G、あ、コング、お、あ、コング、そうナイスコング。あ、で、1アップ1アップ、はい、お、いいっすね。お、早い。まあ、1の1はね、まあ、これはまあ、そんなもんは1の1はね余裕だよ。え、これも死んだら終わり、死んだら終わりで、やっぱ見せるって言ってたんで、やっぱ連クリまで死なないで。そう、じゃあ、行け行け。あ、怖っ。行こう行こう。わ、何これ、二面じゃねえもんな、ここもう明らかに。いや、でもこれ超ハマったな、面白かったな、ドンキーコング。ちょっと、落ちたら死んじゃうからね、穴にね。これ、あの、食らってもまだ、そう、食らったら、そう、ドンキーに買われるけど。そうかそうかそうか、蜂とか出てきたの、確かに。ああ、いますいます、蜂は倒せないんですよね。蜂嫌いだったわ、それ。俺蜂嫌いになった気がする、確か。もーって、これで蜂が嫌いになった気がする、本物の蜂は。これやばくない、これ。おーい、ナイスナイスナイス。もう、やられやれた、はい、これ、てこちさんやられたらもう、俺らのドンキ終わりですからね。嘘。あ、でもあれ、あ、DK、 やばいやばいやばい、おーい、ファインプレー。やばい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 、おーい、ファインプレー。落ちないように、うまい。あー、ちだあちだ、俺これで8キラになったんだよ。よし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 、やばい、あぶねえ。これで8キラになった。これマジで二面なのか。いやね、二面じゃないんだよね、明らかに。そうそう、あ、晴れた。なんでこれ、なんか上にあるの。G、G、G 取っときます。あ、どうやったのこれ。右から。右を。はい。あ、いけない。あ、いけないか。あ、いけた。あ、いける。でこうだ。オング。K 取ってないから。俺らの、俺らのドンキング終わんねえぞ。覚えて。いていて。よく覚えてる。ドンキは俺 RTA っていう、あの。あ、やってた。はい、やってました。早っ。レベル違う。どうなる。全然レベル違うけど。うまいもん。え、めっちゃうめえじゃん。え、どうなってんの、どうしたの。ドンキ大好きなんですよ、俺実は。予習してきた割にすごいな。これは、テコさん行っちゃってください。よし、行くぞー。いや、ワトルやん。ほぼ終わりで渡したの。もうちょっとでもう、あれっすよ、ボスっすよ。あ、うわ、嫌いだー。あ、ふみ。いてここはね、むずいんですよ。で、あ、水系はね、本当に水はむずいんですよ。何のゲームでも水系はむずい。むずいよね。動きが制御されるからね。おわ、あ、あ、早いこれね。おぉ、あ、隠しよく覚えてんね、あったね。もちろんね、そのやられたら終わりだから、バナナ取っても意味ないんだよ。確かに。あぶ、あ、やばい、あ、やばい、バカ野郎。まずい、カバヤクストに。まずい。一応下にエンガードっていう、あいつがいますね、下に。どう、味方、味方が
はい、乗れるんですよ、イルカみたいです。そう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 、あ、なんだこれ、そのウィーンっていうので倒せます、敵に。あれ、タコなのかな。タコですね、多分。タコは倒せないんで気をつけてください。あ、そうだっけ。はい、でもさ、目をさ、理解、あー、これ左上かな、こうだね、こっちから、ね、はい、戻ってくるわ。あ、来たけー、リケバレた、うん、あー、ありがてー。まあ、これどっちか、テコスさんに助けられた、どっちか、タコ。ツイッターで書こう、テコスさんに助けられた。なんだこれ、やばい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 。あー、来た、ラストタコ。ラストタコ、君、そういうね、そういうルール。おー、おい、まだ終わらねえ、俺らのドンキ終わんねえぞ。これクリアしたら多分ボスですよ。ここね、めっちゃむずいんですよ。絶対なんかこれちょっとず難しいで近道します。近道ってレベルじゃないけど、これ全部熟知覚えてんじゃん。よく覚えてるな、これね。やだ、やりたくない。あー、出た。何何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 何、タイミングよく、タイミングよく樽から飛び出さないと死にます。B、 B。 それ言って B、 B。 わかんねえ。多いっすね。うわぁ、やっぱタイミングがね、やっぱ。え、これ難しい。え、これいつあんのこれ、タイミング。あー、今ね、ちょい落ちますからね、あの樽から。あ、そう、若干ちょっとフォークボール投げる、ね、あ、そうそうそう、ちょっと待って、あー、うわ、これ、あー。俺らのドンキーは終わりです。野茂英雄のフォークぐらい落ちた。めっちゃ落ちた。あれは打てねえわ。くそー。いやー、でも楽しいな、これ。もうちょっとでボスなんだよな。楽しいなー。くそー。ボスだけで楽しません？行く？ルール変更して。いいよ。いいよ。あ、これボス？これ踏むだけっすよ。なんか変わった気がするんだよ、途中で。ちょっと速くなっていくのかな、敵が、動きが速いわ。速いな。お、いた。おい、ボス。一面で一番簡単かもしれない。確かに。ここなんだろうな、あんま達成感ないんだよ。いや、でも一応クリアしました。よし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 。やっぱ一回ハマったゲームってもう10年後、20年後にやっても面白いんだな。昔のゲームは面白い。やっぱ。あれ？これで仕事が終わるって最高じゃない。いや、俺もね、2002年にジャニーズ入って、2003年にニュースになってデビューしたけど、はい、俺もう一番楽しい仕事が。まあでもね、俺らがこう楽しんでる様子が一番伝わるよね。きっと見てる人はね、本当やってみようと思うからね。次回も楽しみながらこのゲームの魅力を伝えていきたいと思います。じゃあね、あの手越しビアトっていうので、まあ、先週一緒にやったんだけど、はいはい、ゲームしようぜってやる。あ、了解です。それでバイバイでいきますね、はい、というわけで、それでは次回も手越しビアトゲームしようぜ、バイバーイ。ワイハイコース、ワイハイコース。